大型帆船の海王丸が150年前に太平洋を渡った軍艦咸臨丸の功績をたどる航海に出ました。海王丸には船員を目指す学生のほか、咸臨丸の乗組員の子孫も乗り込みました。今年は勝海舟や福沢諭吉らが乗った咸臨丸が太平洋を渡ってから150年目にあたり、海王丸は来月開かれる記念式典に向け昨日出発しました。来月5日にサンフランシスコに到着し、6月に帰国する予定です。